こんにちは、伊藤明です。今日はですね、こちらのポータブルバッテリー、いわゆるポタ電について紹介していくんですけども、こちらの名前がペクロン E600LFP です。はい、容量はね 614Wh なんですけども、なんと定格 1200W の出力ができる、ミドルクラスのポータブルバッテリーですね。で、充電池はリン酸鉄リチウムイオン電池を使っていて、1200W のね、ハイポテンシャル、そして低価格で、ハイコストパフォーマンスな、この1台を詳しく見ていきます。はい、まず目を引くのはね、この外観ですね。この一見ね、こう武骨というか、はっきり言ってちょっとやぼったいまでも感じるぐらいのこの直方体のデザインなんですけども、余分なね、この装飾とか、あと丸みがないことでね、こう室内に置くとき、あと車ね、車内に据え置く場合なんかに、非常に理にかなった形状と言えると思います。あとね、この四隅にあるオレンジのね、ゴムパーツ、車のね、バンパーみたいなこう役割になってるんですけども、これがあることによって、こうね、多少雑だったり、ヘビーデューティーなね、使い方っていうのも、ためらうことなくできると思います。はい、本当にね、家の中とか車の中、この直方体デザイン使えば使うほど、いいなと思います。で、重量はね 9.4kg ですね。例えばオートキャンプ場とかで使うんだったら、男性だったらね、余裕を持って持ち運べて、女性でもギリギリね、扱える重さかなというところですね。でも一応10キロ近くあるんでね、例え男性でもこれをですね、100m、200m 離れたとこに手持ちでね、持ってこいって言われたら、ちょっと辞退したいかなぐらい、それぐらいの、重さですね、10キロっていうのは。でも持ち上げるときにね、気合を入れないと腰をやっちゃうとか、そういう重さではないです。はい、じゃあここでね、電源を一回入れてみましょうか。はい、上から DC、AC と分かれています。はい、まず DC、 こっちが、USB ポートとかの電源ですね。長押しで電源がつきます。オフにするときはまた長押し。はい、で ACね、こちらを電源オンにするときに一回ファンが回ります。はい、ファンが回って止まるんですけども、一応その音を聞いてもらいましょう。はい、ちょっとマイクの位置を変えて AC オンにします。はい、これだけ、回るんですけども、それ以降がブーンって回ってるわけじゃなくて、これはチェックのために、AC のファンが回ってるんだと思います。はい、使用法という面についてはもう以上と言ってもいいぐらい、電源オンにしてコンセントなり USB ポートを挿すだけです。はい、でね、ポートがね11個あるんですけども、まず AC 出力ポートが、3口で、 USB タイプ A のポートが、2口で、 USB タイプ C のポートも、2口、それとシガーソケットポートが一口、あと DC の5525ポートというのが2口で、最後にワイヤレス充電の一面がね、この天面についていて、これで全11ポートです。私もね、その全てのポートを埋めて実験というのはちょっとできなかったんですけども、こんな感じで AC もね、DC もいろんなデバイスをつないで、稼働させてもね、全然余裕だったので、あえてね、全部埋めなくてもいいかなと、全部つないでも、使うことができます。で、次に充電方法ですね。4パターンあります。まず普通に AC アダプターでね、家庭用のコンセントからの充電と、シガーソケット、車のね、シガーソケットからの充電もできますし、あとはソーラーパネルをつないでの充電、あとはね、発電機をつないでの充電っていうのもあるんですけども、発電機と家庭用コンセント、似たようなところがあるんですけども、それ含めて、4種類の方法で充電ができます。で、充電時間なんですけども、家庭用のコンセントのね、AC アダプター経由であれば、2.2 時間で 614W が、フル充電できます。2.2 時間というと、およそ2時間12分ですね。はい、これはですね、東京オリンピックね、1964年の方の、東京オリンピックのね、マラソンで優勝しましたアベベビキラの記録ですね。2時間11分2秒、これとほぼ同じと考えれば、その速さがね、実感できるんじゃないでしょうか。でね、充電用の AC アダプターとか、ソーラーパネル用のコネクターとかがこういうケースに入っています。はい、セミハードケースになるんですかね。結構ちゃんとしてますよ、これ。はい、ここに、この AC のコネクターとか、これがソーラーパネル用の、コネクターですね。はい、
そしてこれが結構大きいんですけども、AC アダプターです。はい、これにつないで、家庭用コンセントとか、まあ、発電機で充電ができると。でポータブルバッテリーってね、こういう AC 充電機能をこう内蔵しているものも多分あると思うんですね。まあ、こういうコードをねそのままつないで、充電できますよってタイプの、ポタ電もあると思うんですけども、このペクロン E600LFP はですね、はい、こういった AC アダプター別にすることによって、まあ、本体自体もコンパクトにできているのかなっていうところはあります。で次に安全面ですね。こちらはね読ませていただきます。はい、このペクロン E600LFP は、安全性の高いリン酸鉄リチウムイオン電池を採用しているので、発火火災を引き起こすリスクを大幅に軽減していると。また BMS バッテリー管理システムを内蔵していて、バッテリーモジュールのセル電圧、電流、温度を測定して、規定の範囲を超えた場合出力端子を切り離して、過充電であったり過放電であったり、過電流であったり、過温、ね、熱くなったりするのから、保護することで、バッテリーの使用寿命を延ばすという、ことになっています。はい、Amazon のね商品ページにもこうやって書いてあるんで、まあ、これは素直に、信じることにします。非常に安全に使えるポタ電だということです。はい、じゃあここでね、このペクロン E600LFP の、一番の特徴を紹介したいんですけども、それがですね、まあ、600ワットぐらいの、容量ながら、定格1200ワットの、出力ができるっていうのが一番の特徴ですね。まあ、一般的にこういうポタ電っていうのはその容量と、まあ、最高出力っていうのは大体比例するようになってて、まあ、これだったら614ワットだから最高出力も、まあ、600ワットぐらいっていうふうに大体なってるんですけども、まあ、それがねこいつは、倍の1200ワットを出力できると。まあ、それが何のメリットかというと、まあ、1200ワットの出力出したいってなった時に、じゃあ1200ワットの容量のねポタ電を買うとなるともっとでかくなって、重くなっちゃうんですね。そこ行くとこれは、まあ、女性にもギリギリ扱えるぐらいの、重さ大きさで使いたい時には1200ワットの、高出力もできるっていうのが、やっぱりメリットになります。まあ、例えばですね、そうだな、軽自動車で、まあ、大体140キロぐらいしか出せないのが、まあ、280キロぐらい出せるとか、まあ、そういう、まあ、あんまりいい例えじゃないですけど、まあ、それぐらいのポテンシャルがあるってことですね。はい、その高出力なんですけども、私はですねこれ外で撮影した時に、電気ケトルを使ってみました。このケトルはね、まあうちでいつも使ってるやつで、定格が900ワットぐらいなんですけども、まあ当たり前なんですけども余裕で、お湯を沸かすことができて、まあ寒い中ねカップラーメンにもありつくことができました。はい、900ワットは余裕ということで、今日はこれを持ってきました。はい、ドライヤーですね。これうちでまあ使ってるやつなんですけども、これがね最大、ちょうど1200ワットなんですね定格が。はい、こちらを今使ってみたいと思います。まず AC にね、挿して AC の電源オンにします。はい、またちょっとファンが回りましたけども、これで OK です。で一応これ出力のね変えられるんで、小さい方からやっていきます。多分セットドライターボってあって、ターボにすると1200ワット近く出ると思いますんで、まずやっていきます。じゃあ普通にいきますね、セットでやっていきます。ちょっとうるさいですね。はい、はい、回り始めました。数字どうなってますかね。はい、600、620ぐらいを推移している感じです。はい、まあこれでもね、髪を乾かすこととかはできると思うんですけども、セットからこのドライに変えます。はい、数字がもう上がりましたね。1150ぐらいまで来てます。はい、ドライでも最大ぐらい使ってるってことですね。じゃあターボいきます。ターボでさらに音がうるさくなっていますけども、燃料はそうですね1200には届きませんけども、1160、70を推移しています。はい、一回止めます。はい、見えにくかったんでもう一回やりますね。一番弱でいきます。弱でスタートしました。やはり620ぐらいを使っています。でこの中のねドライと最上のターボは、まあ、ほぼ一緒ってことでいきなりターボにします。はい、1170、60を行ったり来たりという感じですね。そして下にタイムというのが出ていて、それが 0.5 とか 0.4 になっていると思うんですけども、これがこの出力で出している時の、残りタイムというふうになっています。
はい、まあ 0.5 時間ってことは30分ってことになるんで、まあそんなに長くは使えないんですけども、まあ一泊のキャンプでね、5分だけドライヤー使いたいとか、まああとは非常時とかでね、ちょっとだけドライヤー使いたいっていう時だったら十分実用性があると思います。まあ今日はドライヤー使いましたけども、まあ 1200W あれば、例えば炊飯器とか、トースターとか、まああと小型の冷蔵庫とかね、まあ扇風機とかあったら全然余裕ですね。まあいろんなものが、使えるようになります。でこれ使うときにね、キャンプとか晴れてる日だったら、ソーラーパネルを使うことができます。でね、このペクロンからも、200W のパネルが出ていて、それを使わせてもらってるんですけども、まあ、折りたたみ式の非常に薄いやつですね。まあ、こちらは持ち運びそこまで重くないので、まあ、こちらも女性でも使えるかなと思います。で実際に、充電してみたんですけども、まあ、冬のねちょっと弱々しい日差しなんですけども、それでもね、131とか132とか、ワットは出ていたんで、まあ、私が普段ね家で使っている、まあ、有名メーカーの、100W のパネルがあるんですけども、そちらでもだいたい62とか3とかなんで、まあ、それの単純にね倍と考えると、130W 台出てるのは、まあ、及第点かなと思います。はい、あと特徴としては、非常に静かですね。説明によると、優れた静音設計により使用時の騒音を 50dB 以下に抑えましたということなんですけども、さっき私ドライヤー 1200W でねガーって使いましたけども、それによる AC ファンの回転というのはないんですよね。まあ、ものすごい長時間使ったわけじゃないんですけども、それぐらいではファンが回らない。まあ、私他にもねいろんな使い方してますけども、ファンが鳴ったところはあまり聞いたことがないです。まあ、それぐらいね内部の放熱とかが、うまくできているのかなと思います。あと1点付け加えておくと、パススルーにも対応してますね。はい、パススルーっていうのはその充電しながらも、電気使うことができるよってものですね。家庭用コンセントでも、シガーソケットでも、まあソーラーパネルでもいいんですけども、充電しながら例えば、スマホつないで充電したいよっていうことはもちろんできます。はい、ここまで、特徴について見てきましたけども、じゃあ気になる点についてもね、1点お話ししたいと思います。はい、私結構使ってますけども、1点だけお話しすると、今これね電源ついてますね。はい、このね電源が、オートでオフにはなってくれないんです。はい、まあ、だいたいこうやってねなんか充電してとか、さっきみたいにドライヤー使ってとかで使い終わったら、はい、そのままっていう風になると思うんですけども、このままだと落ちてくれなくて、これオンになってるだけでも、バッテリー減っていくんですね。はい、放電状態になっていて減っていってしまうんで非常にもったいないんですね。なので機器を使い終わったら、手動でねこうやってピッと消しておく必要があります。まあ、これがですね、例えば設定とかで、5分、出力がないよとかいう場合に勝手に押してくれるとかね、まあ設定じゃなくてももう自動でね出力されない場合は、10分で落ちますよとか、そういうのがあるといいなというのが、1点気になる点でした。はい、まあそんくらいですかね、今使ってて気になる点。はい、まあ、本当に今、日常的に使ってるんですけども、先日はですね、雪山登山に出かけて、車にこれを乗せていきました。で、雪山登山にね行くのに駐車場で待ち合わせをしたんですけども、やっぱりめちゃくちゃ寒いんですよ駐車場でも。やっぱエンジンは切っときたいっていうところで、これが活躍しました。で私ですね、防寒グッズとしてこういった電気ファンヒーターですね、これともう一つ電気毛布ですね。はい、これらを、まあ、電気毛布を、上からかぶせて、ファンヒーターをつけると、まあ、寝袋を使うって手もあるんですけども、ちょっと車内が荷物で狭すぎて、運転席でね寝袋ってもちょっとめんどくさい、正直めんどくさいってところがあったんで、こういったものに頼ることにしました。でね、こちらのファンヒーターが最大出力で 600W 使うんですね。はい、こっちの電気毛布が最大で 65W ぐらい使うんですよ。なんで合計すると670とかそれぐらいになるんで、まあ、もしねこの電源が、まあ、定格600しか出せないとなると、この大きさなりの600しか出せないとなると、これら同時には使えなかったんですけども、さっき見ていただいた通り、まあ、900W 1200W ぐらいは余裕で動かせるので、これで電気毛布で温まることができました。で温まりつつ、このね USB ポートでスマホを充電したり、あと私はあの GoPro とかも使うんで、そういうのも充電したりしていました。はい、というわけでいろいろおしゃべりしてきましたけども、これね最初に言った通りコストパフォーマンスにも優れております。はい、今だいたい公式サイトとかで、5万円切るぐらいで買うことができますね。まあ、おそらくね 1200W 出せるもっとね大きいポタ電とかって10万円とか以上、すると思うんですけども、まあ、この大きさで、この価格で、使いたい時には、まあ、いざとなったら 1200W も使えますよっていうのは、非常に魅力的だと思います。
というわけで今回は、ペクロンの E600LFP というポタ電を紹介してみました。それでは。